猫は雨が嫌いです。オレンジ色の猫は雨が嫌いです。猫は寒くてとても震えていました。雨の音が猫にはとても激しく聞こえました。猫は震えていました。寒い。やめばいいのに。雨が止むのを待っていました。でも雨はなかなか止みません。どうして止んでくれないんだろう。猫はそう思いました。そこに神様と話をし、帰ってきたネズミが寒さに震えている猫を見つけました。ネズミはクスッと笑ってこう言いました。神様が宴会を開くそうです。あさってに開くみたいですよ。そう言いました。猫はその言葉を聞いて顔を明るくさせました。その後、ネズミはすぐにいなくなりました。猫は明後日をとても楽しみにしています。次の日、猫はのんびりしています。他の動物たちは宴会場へ着きます。そこに猫の姿はありません。猫はどんな思いなのでしょうか。夜、猫は楽しそうに眠ります。明日がとても楽しみで。ですが、その願いは叶いません。なぜなら、宴会は今日だから。次の日、他の動物たちに言いました。今日の宴会楽しみだな。と。そうすると、みんなに言われました。宴会は今日ないよ。宴会は昨日だったよ。と。猫はその時初めて知りました。自分が騙されていたことを。猫はショックで寝てしまいます。とても楽しみにしていたのに。行けなくて呆然としました。次第に衰弱していきます。お腹も空いていますが、もう動けません。そんな時、おにぎりが来ました。おにぎりは、こう言いました。猫さん、どうしたの？元気ないの？と。猫は、初対面のおにぎりに、すべてを話しました。すべてを聞き終わると、おにぎりは目を閉じて、猫に言いました。私を食べてください。と。できないよ。
猫は断ります。ですが、おにぎりは言います。私はいずれ食べられる身なんです。でも、食べられるのなら、猫さんがいい。私は、猫になりたかったんです。でも、猫さんと一緒には、いれないから。私の命は、猫さんよりも、短いんです。だから、食べてください。おにぎりの一生懸命な顔を見て、衰弱していた猫はおにぎりを食べました。おにぎりは最後に満足な笑みを浮かべました。猫は泣きました。自分をこんなに思ってくれたのは、おにぎりだけだ、と。おにぎりの勇気を猫はもらいました。悲しさに包まれる猫ですが、おにぎりが命をくれてまで助けてくれた。命を無駄にすることはできません。猫は元気になります。それからはネズミのことを恨みました。だけど、それよりも猫が大切にしたのは、おにぎりの命日でした。命日には、必ずその場所に行きます。それから数年後、猫は安らかに眠りました。うわっ！あ？今のは、夢か。おにぎりはきっと、奴のことなんだろうな。トール、お前は、自分を削るなよ。ずっと、は、無理だけど、そばにいる時間がある限り、俺はお前を守りたい。ん？あ。あ、きょうくん。どうしたんだよ？その、とても、怖い夢を見てしまって。怖い夢？猫さんの、夢。私はおにぎりなのですが、すごく大変そうで、詳しくは覚えていないのですが。え？きょうくん？それで？やっぱり、おにぎり、か。トル、あまり、無理すんなよ。え？あ、いや、なんでもない。あ、はい。いつか言えるだろうか。君に、ありがとうって。